Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! ヒーローじゃない呪術師なんだ。性別も知らずに恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかで農場を生きている。自分の良心に従って人を助ける。不平等な現実のみが平等になる。ここまでだな。何秒気を失ってた。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。グッドゲーム。全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。悪人が感受性で一丁前に息をしやがる。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。因果応報は全自動でない。悪人は法の下で初めて裁かれる。俺は強くなる。そのためなら何だって。ここまでだな。何秒気をした。不平等な現実のみが平等に与えられる。悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。俺の性別も知らずに恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。
間の負の感情が Slain. ここまでだな。 Ally has been slain. だな、早く。病気を失った。 Initiate retreat. 自分の良心に従って人を助ける。 Your team destroyed. Killing spree. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 ここまでだな。 海の中に病気を失ってた。 Gather up the turtle. Request backup. 悪人は法の下で初めて裁かれる。 俺の性別も知らず恵みなんて名前を。今もどこかで生きている。 Double kill. Killing spree. 審査、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 Destroy the turret. 自分の良心に従って人を助ける。 Unstoppable. 悪人が嫌いだ。サラチみてえな An 想像 enemy 力と has 感 been 受性。 slain. 一丁前に息をし、 Shut down. なんだって全部払えたか。不平等な現実のみが平等に与えられている。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。 疲れた。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。人類の想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。 Killing spree.
前をつけた父親は今もどこかでのうのうと生きている。やってやる。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。気を失ってた。自分の良心を従って人を助ける。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。不平等な現実のみが平等に。性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかでののうここまでだな。Under attack. Initiate retreat. 何秒気を失って。Initiate retreat. 強くなる。そのためなら何だって。強くなるんだ。そのためなら何だって。
呪いの